さてさて、忙しい1日がやってきましたよ。マジで忙しいんだ、1日。おい。ああ、そっか。毎月なんか決めるって言ってたね。今月はね、そうだな、29にしようか。イベント3連チャンのね、29にしよう。はーい。そうだな。月末じゃないと暇じゃないんや。忙しい忙しい、他の日は。BGM が。牛ここで生まれるんだって。牛の赤ちゃんが生まれる予定日、8日だって。で、料理コンテストか。で、今日は3日までやって、で、明日の昼間のうちに7日まで進めとこうかな。いやー、めっちゃ静か。冬っていう感じのメロディーが流れてるね。いやー、これで外に出たら、イベントが、なるほどね。起きるはず。ベルさんの、あれかな？めっちゃ切ない BGM が流れるな。嫌いじゃないけどね。この感じ。うわー、真っ白ー。真っ白けっけっけ。何？なんだい？鳥の止まり木？そんなもんあったっけ？え、そんなもんあったっけ？だよね。餌を置くのは冬の間だけ？なんで？冬は食べられるものが少なくなるからね。いつもは来ない鳥も、冬の間は。ああ、そうなんだ。なるほどね。興味があるなら鶏の餌を置いてみるといい。わかった。置いてみる。冬だけなんだ。牧場内にある止まり木に鶏の餌を置くと次の日に鳥がやってきます。鳥が来ると止まり木の近くに何かを置いていってくれます。鶏の餌を持ち上げて、止まり木に近づくと餌を置くことができます。代わりになんかくれる感じか。冬だけ？へえ、面白。そんな感じなんだ。で、次は、ベルさんの、来たー。くんら。朝早かったらくんら。日が短いからかな。何？あー、うん？あ、違う。え、思ったのと違う。え、メスト族の服？違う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 。イベントイベント。いやいや、それはもう着せ替えカメラの下りね。めっちゃ絵がうまいやつね、全員。全員絵がどちゃくそうまいんよ。そうやな。いや、その前に、違う違う違う。イベントイベント。あったでしょ、ベルさんのイベントが。え？待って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 。おい。おい。あ、さえずりの森に行く？さえずりの森に行けばいいの？ぽいな。ぽいな。なるほどな。はあ。うわー、真っ白 真っ白けっけっけ。うわー、ここだけ。積もってな。あ、これはできたんか、牧草が。てか、くんら。やばいくらい暗いんだけど。あ、明るくなってきた。明るくなってきたから音楽が変わった。あ、そっか、暗かったから、夜仕様の BGM だったんだ、これ。なるほどね。いやー、おはよう。48。いやー、忙しいぞ、今日は。今日は忙しいぞ、お前。ちょっと、捉えとくわ。今のうちに。どっかサボる前に捉えとかないと。あいつ、すぐとか行くからな。妖精の泉。ああ、妖精の泉つい
の？ピコ、ピコ、もうこれはピコの記憶完全取り戻すよ。よし、じゃあ種見に行こう。冬場の種何があるんだろう。あ、その前に鶏の餌入れとこ。何が来るんやろう。冬場の鳥？トキ？トキ？トキは来ないか。え、鶴かな。冬といえば鶴あるな。オッケー、入れる。いやー、なんだろう、ブロッコリーかな、大根かな。おはよう。大根あったー。探索の4日ぐらいね。オッケー。で、白菜は？白菜も探索の12。ブロッコリーは連作物ね、連作物。オッケー。もうちょい買っとくか。これも多分少ないな、21は。多いくらい買っとこう。スノードロップ。これは花か。はい。これも花やな。んで、肥料はいっぱいいるから。5種類しかないのか。1年目5種類しかないの、きつ。少なすぎるだろう。多分2年目になったら増えるんだと思うんだけど。いや、少ないね。ちょっと思った以上に少ないね。あ、さえずりの森に行く、行ってみよう。多分雲の話が進むと思うんだけど、こっちか。行けるのかな、雲の王国に。王国じゃないな王国には行かないな。よし、はい、ありがとう。よかった。花10個しか渡してないんだけど、いいの？うん、そう、それそれ、ドラえもんの秘密道具なんだよ、それ。返してよ、ちゃんと。はい、植物の元シリーズ。へぇ。あのね。うんうん。わざわざ植物を地上から運ばなくても、これを撒くだけで、雲の上を緑でいっぱいにできる。よーし。おう。めっちゃ垂直に上がるじゃん。毎回言うよ。めっちゃ垂直に上がるやん。ああ、なんだったっけ道具の名前忘れたなんていう名前だったっけ。嘘だろ。え、嘘だろ。そんな一瞬でなる？本当に？本当に言ってる？いや、いい感じなんだけど、本当？一瞬でこんなことなる？レンガどっから持ってきた？すごいよ。ね。うん。ありがとう。てかさ、畑狭ない？なんでこんな狭いの、畑。お、もう完成したの、種。種は作る準備はできている。材料またさ難しいのなんじゃないの？あのね、ここで育てるために作った作物は地上で育たない。マジ？そうなん？3×3 しかないけど、地上の作物もここじゃ育たなさそう。ここの畑には僕が作った作物の種だけをまくようにしてね。へぇ、あ、タケコプター自由に使っていいの？へぇ、なるほどね。雲の庭園にある畑で特別な作物を作ることができます。空の作物について、雲の庭園には畑があり、地上の畑と同じように作物を育てることができます。作物を育てるには地上のものとは違う特別な種が必要です。種はライトから種作りに必要な材料と交換で手に入ります。
土を耕したり、浄炉で水を汲んだりする道具は地上と同じものを使えます。OK。ん？タケコプター。屋外でアイテムスロット中央のタケコプターにすると、タケコプターを使うのボタンが表示される。タケコプターを使用すると雲の庭園へ行くことができる。へー。タケコプターを使わないと雲の庭園は行けないんだ。どこでもドアを設定しろ。どこでもドアで行けるようにしろ。タケコプターで行けるんだったら行けるだろう。どうぞ。あれ？あ、そっか。荷物いっぱいだった。でも持っときたいもの多いんだけどな。はい。タケコプターなんかちょっと違うんだな。なんか声抑えて言ったらね、似てないね。もうなんか大きい声で言ったらね、こんな朝方にね、朝方かなんか知らないけど朝方ではないか。さすがにでっかい声では言えないでしょお、雲の庭園が新たに登場しました。ほんとだー、マップに載ってる。あ、いたいた。あれ、空の柵、あ、メーカーは？ごめんね。あ、もうないんだ。空の作物の種の製作。空のイチゴの種、空のメロン。あー、なるほどね。あー、そういうもんがいるんだ。フルーツと花とか。これはあれか、関係なしなんかな。パイナップル。あ、でも冬は冬でないもんな。春、夏、夏、夏だもんね。何個ある？あー、育ててみるか。えい。あー、いっぱいやった。いっぱいやった。と、じゃあ2個。おい。はい。ありがとう。育ててみるかい？あ、今日体力ないから無理だ。今日は無理だ。体力なかった。あ、お昼寝していく？お昼寝していこうか。よーし。で、道具でタケコプターを使う。おー。で、耕して、肥料も普通にあげれるんだよね、多分。通常通り。あ、なんか斜めになっちゃった斜めになっちゃった。肥料、肥料。お、肥料普通にあげれた。なんか楽しみやな。なんか見た目すごいツルツルしてるよね。見た目すごいツルツルなんよな。おい、見逃したか。あ、おったおった。わかりづらい。お、来た来た。話聞こう。じゃあしょうがないなぁ、オリ君は。なに？めっちゃ悩んでる。お母さんまだ意識が戻らない。まだそうだよね。おいおい、落ち着いてはいるんだ。あ、そうな。ねえ。どうした？ね、うん。でも。それでね、うん、ポムさんのお話。あー、なんかあったね。あ、うん、森の泉にいる謎の幻、謎がついてあった幻の生き物のこと。お願い。ああ、
夜の森は危ないから行っちゃダメって言ってた。おお、やめろやめろ。じゃあついていくよ。怒られるんだろうな、またこんな勝手なことして。よし、よし。どこの池だろうこれ。落ち着いて。お、釣れるか。夜の泉に現れるんだ。わ。あー、暗くなっちゃった。ねえ、でも、ねえ、でも、あのね、いやなんかでも自分一人で後々行きそうだな。行かないか。大丈夫？あのね、大丈夫。すぐ機嫌治るじゃん。早いな。ねえ。おお、ちゃんと説得できたのび太。ありがとう。お。釣り竿そのままだったんかい。よし。よし。よし。おお、釣れるか。え、何それ。黄金？黄金の亀？スッポン？やったやった。黄金のスッポンそれ。よかった。何？え、何？マジでなんかわかんない。迷わないよね。大丈夫だよね。ちゃんと家帰れるよな。お、帰れた。絶対心配してるよ、お父ちゃん。ほら。おーい。もう。まあ。あのね。おり。怒られるぞ。お父さん。よかったぜ。あのね。夜、森の泉に夜だけ現れる、食べるとすごく元気になる生き物がいる。それでね。絶対すっぽんじゃん。え、夜の間にすっぽん釣れんの？このゲーム。マジ？しかも黄金のすっぽんだったよ、今。ごめん。あ、心配すんな。お、さっき意識取り戻したんだ。でもさすがだぜ。頼むぜ。ありがとう。すっぽん料理できんのお前ら。マジ。
これラストのイベントじゃないんだ。あ、そっか。ルルさんの有効度まだ上がるもんね。まだ上がるということは、そっか、ラストじゃない。じゃあ、今日はもう寝るかな。多分、あんまり出荷してないと思う。稼げてないはず。ですよね、ゼロだって。何も入れてなかった。入れるの忘れてた。